北朝鮮から派遣された女性応援団も先ほど韓国入りしました。平昌オリンピックでは南北の出場選手を応援します。北朝鮮の応援団はこの道の先で韓国入りの手続きを行っています。まもなくこの場所を通って韓国国内にあります宿泊先などへ向かいます。北朝鮮の応援団など280人は午前9時半過ぎ韓国に入りました。10台のバスで滞在先のインチェなどに移動する予定です。北朝鮮応援団の韓国への派遣は2005年のインチョンアジア陸上選手権以来13年ぶりで、南北合同チームや韓国選手も応援します。これで平昌オリンピックに合わせ北朝鮮の選手団をはじめ460人余りが韓国入りしたことになります。